あ、道ができた。はい。で、あれ、いない。あ、向こう行ってる。もうなんか行ってるわ、ガンガン。なるほど。お互い進んでいきましょうねってことですよね。では、どっかでまた再会しましょう。で、そこが出てくる。またなんか管理コストの悪い遺跡。どういう用途で作ったんでしょうね。こんなのほとんどの人が開けられないじゃん。よいしょ。ああ、ちょっと間違えた。間違えてなかった。ああ、間違えた。待て、これ時間制限ありか。多分間に合わないと、うん、そう、引っ込んでしまうということですよね。はい。で、あ、また運転がある。よいしょ。ほい、オッケー。で、ここかな。下に行きましょう。うん。で、こっちか。あ、天神がいる。天神勇ましいな。んで、もう少し低ければ絶対に登れる。高さの調節。天神も同じようなことを考えている。どこだ。あそこにスイッチがあるみたいだ。あそこ。これ?ん、ということはそこに行かなくては。てか、これか。これがスイッチ。なるほど。天神、スイッチを引け。で、そうするとあれが下がる。いいね。よし、バッチリだ。うん。今度は上から回っていきましょうか。うん、オッケー、いけそう。で、これ回ってんだね。ぐるぐる回ってんのか。上に行って、で、うん、手を伸ばしたタイミングで飛んでいく。この板にぶつかるとダメっぽいんで気をつけたいところ。よいしょ。うん、オッケー。どうだ、上か。で、今だったら、うん、飛べる。オッケー。で、そこに階段。うん。で、この下を行くという感じかな。すごいね。すごい仕掛け。これ今そこに行けんじゃないの。あ、ダメか。死ぬか。まあそりゃそうだ。ということは、どこに。ここから、そこ違うんだ。この柱かな?これ。うん。これ乗って。ほんで?で、ここか。はいはい。まずい。だいぶ石が脆くなっている。で、この上に行くんですかね。うん。いやー、しかしなんかバカっぽいけど心躍る仕掛けですよね。ほんで、どこだ。ここか。あ、なんか運転あるんでこれか。うん。
で向こうに飛び乗る。オッケー。あ、行けそう。向こう行ける。下かな？うん、オッケー。この糸、これ。うん、オッケー。で、これでどこに行くんでしょう？そこかな？その足は？ここ。ほい、どうだ？うん、オッケー。あー。うん。結果オーライ。うん、オッケー。やっとか。あれ、レバーか。いや、レバーを引くハードルが高すぎる。どうやって渡るっての？うん、今下行けそうだったんで下行きましょうか。なんとかそこに行かないと。まあ強行手段で行くかな。足場がある。で、そういえばね、以前ね、このアンチャーテッド2を実況したときに、2019年の1月でしたけど、アンチャーテッドに実写映画化の噂があるらしいよという話をしたんですよね。それが2019年の、1月か。今から3年半ぐらい前にそういう話をしていて、で、それから3年経って、ようやくね、この2022年になって、それが実現したわけですね。行けたのか。はい。うん、向こうか。映画はね、まだ見てないんですけど、まあでも、マーク・ウォールバーグさんとか出てますし、すごくね、好きな役者さんなんですけど、楽しそうですよね。ぜひね、見てみたいですね。で、このまま下でいいのかな？時系列的には、アンチャーテッド1の、エルドラドの秘宝の前らしくて、ネイトとサリーのほか、クロエとかもね、出てくるらしいんですよね。エレナは出てこないけど、クロエとかは出てくるみたい。この上かな？うん。で、この横に行きまして、OK。で、この上に登る。どうだ？いけそうな気がする。うん、OK。で、またそこに棒か。ほい。いやー、レバーを押すためのハードルが高すぎるよ。よし、次はなんだ？次はなんだ？これか。おい、天地！またなんか面白そうな仕掛け。おい、まさか冗談だろ？すごいね。何がすごいって、天地めっちゃガンガンいくな。ほんで、うん、足場がなくなったんだけど、どういうこと？こっちも行くということか。では行きましょうか。よいしょ。で、そこか。
逃がしてみえ。いい反射神経だ。いや、あっていく。ありがとう、天神。ここの観音様、みんな不機嫌じゃない？なんて言ってんだろうな、天神。こういう時に、やっぱり言葉がわかるといいなと思いますよね。うん。あ、足場がなくなっている。うわあ。行きましょうか。松屋にだ。あの石像が。他に出口があればいいが。松屋に持ってますね。ジェイク、よろしく。これは多分シェーファーの探検隊だ。あ、シンターマニ石。ああ、また松屋に。これやひどいもんだ。全員撃たれてる。え、ただてかリレー。ああ、確か伝説にある、そう、命の木だ。これはマジかよ。ある集団のものだ。なごちまそ。なあ、テロリストだ。なつい、こんなこんざかぎめ。テロリスト。石を丸ごと手に入れたら。ああ、なるほど、なるほど。天神、シェーファーがやったんだ。ああ、シェーファーが殺した。まれまれ。彼だ。そうするしかなかった。ああ、シェーファー。くそ、出口を見つけなきゃ。今すぐ石を手に入れると凶暴になるのか。銃を取りまして、今獣の声がしたんで、どっかから来るんでしょうね。おい、スイッチがある。どこ？あの、この石を手に入れると凶暴になるということなんだね。だからこの石像はみんな不機嫌な顔をしてんのか。あの、前作のエルドラドの秘宝の時も、まあ、そういう話だったんですよね。封印を解いてしまうと、邪悪で、なんかダンサブルなおっさんに変化してしまう。それがこの地に残る、イエティ伝説か。大変面白いね。ではこれ、押していきましょう。まで、いっぱい来たんですけど、どうしよう、戦わないといけないですかね。一旦下降りまして、ここだと弾がいっぱいあるんで、ここで戦いましょう。あ、近い近い。何体いるんだ。まあ、天神も撃ってくれてるんでありがたいね。あ、なんかバカ野郎です。
あの進撃の巨人の獣の巨人みたいな技を使ってくる。はい、まずいまずい。やっぱ上からがいいか。下を見下ろしながら戦う方が打ちやすい気がする。なんだこいつ、超テンション上がってんだけど。楽しそう。エレベーターが下がった。天神大丈夫？まあいいや、天神はほっといて、とりあえず行きましょう。まずいまずい、お前天神じゃない、お前は天神ではない。台へ向かえ。あ、これか、これが台か。ここ乗りまして、ちょ、このゴリオさんがね、赤木キャプテンが私を自由にしてくんないんですよね。倒さないとダメか。あれ、ちょっとゴリオさんやめて。三角四角、うん、この赤木キャプテンがなかなか。あれ、ここじゃないの？台って、台というのはここではないの？待って、一旦ちょっと敵を無力化しましょうか。今のままだとしんどいのかもしんない。なんかえらいテンション上がってんなこいつ。どうだ、うわ、ちょっと、そうか、一旦敵をこっちにおびき寄せた上で、で天神と一緒に台に乗んないとダメか。よっしゃ、今だ天神、行こう。さあ行こう、おいで、カモン。台へ向かえ。台ってここでしょ？まずい、すんごいなんかゴリラタンクしてくる。赤木キャプテン、ちょ、赤木やめて。ホールスター戦場だ。マジ赤木キャプテンが凶悪。あ、台ってこれか、これのことか。なるほど。天神、あー天神、今のは自動で撃ちました。うん、よかった。いや、天神がね、死ぬんではないかとハラハラしてしまいますよね。今これは自分で撃ってます。撃っていきましょう。ガンガン撃ちましょう。顔面撃っていこう。ちょっと赤木キャプテン、あー、また貴重な古代遺産が。無事か？天神、ベサース、ベマ、ベマっていうのは娘の名前だよね。ブスカ、あ、ネイト、どうした？ナザレビッチよ、見つかったわ。ベマか、わからない、どこかわからない。シェファが連れてった彼、もうシェファヤントゥドク、シェファあっち側に行ったわ。あっちか、ネイト、私たちのせいよ、私たちのせい。よし、ここにいろ、ガキどもを頼む。行くぞ。うん、任せなさい。クロスボウ、チャプター19、包囲。中へ戻るんだ。クロスボウを手に入れました。ちょ、一般人はね、多分無理だよ戦うの。あえて武装してるんで。うん、これがクロスボウ。いいね、強いね。で、これ、いや、それは敵ではない。一般人が戦うのはちょっと分が悪いと思うんで、任せてください。うん、でもこの中だと、この村人の中では天神強そうだよね。いや、クロスボウ強いです。あ、でもあいつ装備硬い人か。あいつはクロスボウでは無理っぽいな。まずまずい。 OK、 ハンドガンでなんとかご利用しまして、まで、ショットガンかな、これは。いや、これは AK。ショットガン取って、で、うん、OK。まずい。上にもいて、下にもいて。いやー、村の男たちは勇敢なんだけど、
まあでもいかんせんね、敵が武装してるんで分が悪いよね。なのでここはやっぱり我々に任せていただいて、皆様方はどうぞご家族と逃げていただきたいね。ネイト、よっしゃ。L1 でグレネードを投げる。どこに？まあいいや、一旦ちょっと弾の回収しましょう。制圧かな？これで制圧かな？うわぁ、これ人か。かわいそうに。さっきまで平和だったのに。おっさんどもよ。ガトリングなんか持ち込みやがって。非人道的が過ぎるぜ。あ、おっさん。ああ、死んだ。死んじゃった。けど、くそ。非人道的が過ぎるよ。ちょっとおっさんの敵撃ちましょうね。今目の前で死んじゃったからね。かわいそうに。これ民間人相手に何つう武器をさ、使うんだこいつら。そこにいますね。何人いるんだ？うん、あいつオッケー。なんか、いい感じの武器をどっかで奪いたい。ガトリングをね、無効化したい。なんとか。うん、こいつは格闘技でやりまして。いい感じの武器ないっすかね。AK か。まあいいや、少しずつ前進して。あ、ここまずいよ。この下入りましょう。下に入って。待て、ここにも今グレネードあった。おっさん。頼ます。はい、ヘッドバット。サトルスギ君のダイナマイトヘッド並みの攻撃。あ、で、これも、死んでしまったか。ここには他に、特にアイテムはないが。うん。では、AK とハンドガンという形でいきましょう。で、グレネード何気にいっぱいになってきたんで。うん。おい、貴様。おっさんの仇。よし、おっさんの仇撃ちまして。ここが貴様らの箱だ。あ、これ味方。はい。あれ、どれが敵で、どれが味方。これか、これ敵。ここが貴様らの仲間だ。うん、これも敵。で、あとこの後ろにいるやつでおしまいかな。はい。OK。どうだ？今目に見える範囲に敵は、あ、いるいる。あいつか。あそこに二人いるのか。あとここにもいる。でも倒したと思っても援軍が来るんですよね、多分。うん、そこにもいるわ。うん、援軍どんどん来てる。そいつやって。うん、さっきそこ倒したのに、またいるもん。うん、あいつ OK。うん、OK。どうだ？今度こそ、行ったんじゃないですか。あ、でも、天神がまだ戦ってるってことは、まだいるんですよね、敵。あ、いるいる。無限脇もしかして。無限？うん、いるいる。うん、どうだ？あ、いるいる。これ、なんなの？この時間なんなの？こいつが無限に復活してくるんだけど。もういないよね、さすがに。もう死んだよね、さすがに。あ、その中にいいのか、その家の中にいいのか。ちょっと待って。これ、ディーグル。デザートイーグル。デザートイーグル取りまして。あ、で、ここにいたわ。ここにいたのか。天神頼むよ。この距離ならやってくれ。うん。これで、OK かな。あと、その下か。そこで戦ってるんで、そいつやっていきましょう。こらー。僕たちのおっさんに何をするんだ。あ、ちょっとこいつ装備硬い人だ。まずい。
まあ、でも、格闘技行きましょう。金的、金的。金的で。はい、裏剣。どうや。オッケー。ここは制圧かな？うん、ここは大丈夫っぽいぞ。うん、ここは制圧。あ、で、来ましたね。来たんですけど、一旦ちょっとそこに落としましょう。手榴弾落として。うん、オッケー。あ、生きてるわ。全然生きてる。では、ディーグルで行きましょうね。うん、オッケー。あー！バカ者！この美しい街をさ、この美しい街に何つうことするんですか、この人。何つう武器を使うんだよ。うん、ここは OK。で、ガンガン前進していきましょう。また硬い人か。まずい。硬い人相手に、硬い人にはちょっと甘くていきましょう。ディーグルの弾ないかな。うん、OK。どっかにディーグルの弾があれば嬉しいんだけど、ちょっと探そう。あれ？ RPG。RPG 発見。これはでかいね。OK。本では、ハンドガンと RPG という感じでいきましょう。